ゴロゴロという音、放置していませんか？ハブベアリングの劣化が原因かもしれません。放置すると危険です。交換費用の目安は1万から10万円です。ウィーンという音が聞こえませんか？オルタネーターが故障すると、ブレーキやハンドル操作に影響が出て危険です。費用目安は修理が約1万円から、交換なら5万円から10万円です。